つまり顔面失敗作の僕だから一生報われないのです。結局努力する子が一番なんてたわごとには騙されない。少女漫画の最後笑うのは綺麗な顔したヒロインだから。鏡もカメラ文字小道具画面の中で笑うあの子にただ見にくい妬みが渦巻いて性格もでくさったの。おまじないをかけて神様華やかで残酷な魔法をね。うなされた夜も溶かせたのならそれはなんと素敵な夢物語。正したもの感じながら曖昧な意識を手放した日、あの人が傷口に顔を寄せてそっと塞いでくれる夢を見た。鏡見てやんで心ギリギリの今可愛いあの子は生き生き。つまり顔面失敗作登ったから一生報われないのです。一生救われないのです。ママにもらったこの体さえも愛せないのは親不孝ですか。運が良かった君にわからないね。わかりたくもないよね。お金も時間も惜しまないでどんな努力を積み重ねても過去だメイク大事だとかもっと良くなきゃ叩かれる始末。おまじないをかけて神様華やかで残酷な魔法をね。うなされた夜も溶かせたのならそれはなんと素敵な。正したもの感じながら曖昧な意識を手放した日、あの人が傷口に顔を寄せてそっと塞いでくれる夢を見た。鏡見てやんで心ギリギリの今可愛いあの子は生き生き。つまり顔面失敗作登ったから一生報われないのです。来世に希望を見出しされど妄想の中引きこもり、晴れて人間資格落ちた僕だから一生報われないのです。一生救われないのです。